皆さんこんにちは、レナです。今日はとんかつを食べに来てます。実は今外国人で大ブームになってるらしいです。だからここのお店を選びました。ちなみにレナ社長、とんかつ派ですかカツ丼派ですか？私はとんかつ派だね。そうだよね、いつもねとんかつ食べるもんね。そう、今日はカツ丼屋さん。そう、カツ丼屋さんがあるのめっちゃうまいらしいよ。僕の両親におすすめしてもらいました。そうだね、入りましょう。メニューももらった。これがすごい簡単なメニューだよ。シンプルな名物のカツ丼、至高のカツ丼、これがめっちゃ有名です。でもヒレカツもあるし、レナさんヒレ大好きだもんね。そう、私はヒレ派。じゃあヒレカツでしようか。このヒレカツ250グラム。味噌カツもあるよ。味噌カツ？名古屋人といったらもう味噌カツです。他は一口ソースカツ丼もあるし、見てカツカレー飯、これも美味しそうだね。やっぱりヒレと味噌にしたい。ヒレと味噌でいきますか。ヒロとヒロと味噌。ここで持ち帰りもできるよ。あ、そうなの。だから持ち帰りメニューでカツサンドは美味しいでしょ。めっちゃうまそうやん。あの、私、まあ、もちろんドイツ人だからパンでしょ、うん、だからカツをこうパンに挟んで食べるのが美味しいでしょ。ちなみに今大行列、はい、そうだねめっちゃ増えた。はい、ありがとうございます。こちらで大丈夫です。やばくないのこれ。パンじゃん。こんなに分厚いお肉そもそもあるなんて知らなかったよ。見たことないな。ちなみにヒレカツはちょっと時間かかるから味噌カツが先に来ました。タカの味噌カツが先に来ました。レナがタカの味噌カツを先に食べようと思ってます。最悪な順番できました。いや、完璧な順番できたと思うよ。そうだね。1,2,3,4,5,6 切れにカットしてあるけど食べれるかな。めちゃくちゃ美味しそう。やば。じゃあもう早速タカの味噌カツいただきます。そうだね、俺の味噌カツやね。これね、これすごくない？やわらか。超美味しそうだね。こんなに美味しいのが食べたことないかも。ヤバトンとか有名でしょ。でもこれが一口がもうお肉って感じだよ。ヤバトンの味噌カツはどっちかというとなんか薄いでしょ、うん、全然違う。ブランド豚ってわかるよ。大行列、待った価値ありますか。いや、本当に待った価値ある。見て、味噌にもう一回ディップしちゃう。もうツヤツヤして、ヒント合ってないもんね。ツヤツヤで。そっか。やば。あの、一口油を食べても、口の中で変に残らない、とろけるような油だ。ちなみにこれね、渥美半島の豚って書いてあった。書いてあったね。ちなみにドイツにもさ、とんかつってあるよね。あ、シネツね。日本のとんかつとめっちゃ似てるやつ。あの、シネツはあの豚もあれば、うん、あの若い牛もある。でもあの豚のやつはこうハンマーで叩いてすごい薄くするようなイメージだよ。これとはね、真逆だよ。これも真逆だ。コンセプト違う。あとドイツ人は油が好きじゃないから油を取るよ。でパン粉も違うよ。パン粉がここは粗いけどドイツのパン粉はすごい細かい。でも多分なんかそんな薄くやってる理由は、うん、あの豚の質が良くないか分かんないけど、ドイツだとね。だからドイツは薄くして広くして薄っぺらいシュニッツェルにするんだ。そうそう、さすが日本のなんか豚の質がいいからめちゃめちゃ分厚いでかいとんかつが作れるということだよ。さすが日本だよ。こんな感じでなんか人生初かもしれない。名古屋にいる人絶対食べに来た方がいいよ。卵かも。卵とつけて食べるとまた味変わる。食感も違う。あのふわふわしてるし。食欲うまくなってましたね、シャーチャーさん。味噌辛いでしょ。どっちかというとなんか味が濃いでしょ、うん、味濃い。卵があるからカットしてくれる。味噌の強烈な味をマイルドにしてくれてるって感じ。それ、そのためにタカと一緒に撮影するよ。二人で一つの食レポが完成しますので皆さんそうそうご了承ください。じゃあご飯も食べよう。こんな感じで。あ、これも絶対に美味しいね。うわ、ご飯うまそう、うん、こんなうまいご飯ないんちゃう。顔がとろけております。はい、ありがとうございます。うわ、ヒレカツ来た。めっちゃ美味しそう。うわ、うまそう。レナさん、これ食べてみてください。俺、こっち食べます。一瞬で持ってきました。いいお腹よく半分ずつ。そうだね、半分ずつ食べようか。お腹よくしましょうか。すべて私の方に寄ってきました。
ありがとうございます、社長。それ後でまた返してもらうけど、おお、見て。あ、白味噌。白味噌の豚汁。あ、本当に豚入ってるよ。豚汁だからね。めっちゃ分かる。白味噌もさっぱりして美味しいよね。うん、お富士山完成しております、今日も眉毛富士山が完成しております。いや、でも本当にめちゃめちゃ具もたくさん入ってるし、野菜だからヘルシーだし、白味噌なのにすっごい味がしっかり出てる。めっちゃ美味しいよ、これゲットしましたよ。これヒレカツ丼、ヒレカツこれもめちゃくちゃうまそう。あと量もすっごい、これさ、完璧だね。焼き具合というか、まだちょっとだけ赤いの、ね、ちょっとレアが残ってる感じがいいよね。そう、いただきます。柔らかくて最高。さっきのロースと全然違う、お肉が全然違う、ね、止まってませんね、ヒレカツ。肉厚の一口の肉の量が半端ない。だってさ、超分厚いもんね。なかなか見ないよ、こんな分厚いヒレカツ丼。柔らかいし、食感がいいし、豚の味もしっかりしてるし、外がカリッとしてるし。あれ、シュニッツェルはちなみにヒレなの？ロースなの？部位は？薄すぎて分かんない。そう、薄っぺらすぎて。なんかの全然分かんない。なんかのパーツ。で、これもまたふわふわ卵があるから。うまそう。絶対うまいね。うん？卵もまた合うよ。これこれこれ。100% うまいもんね。100% うまい。ドイツにいないわ、そんなこと。とんかつ作ればいいのね。そもそもご飯と一緒にシュニッツェルを食べる習慣がなし。シュニッツェル何で食べるの？ドイツは。ポテトサラダ、マッシュポテト。あとフライドポテトとかで食べる。やっぱじゃがいもと食べるんだね。じゃがいもと食べる。シュニッツェルはね。そうそうそう。だからこうやってご飯と一緒に食べる文化を知らないからね。卵と一緒に食べることもない。これドイツで流行るかもな。カツ丼専門店とか。作る？作ろうか。作る？いい？見てご飯が黄色い。出てきたご飯も。なんかついてるよ。卵じゃない？なんか味ついてるよ、このご飯。卵だと思うけど。いやいや違う違う、ハーブかなんか漬物なんか。本当かな？今バカジタ発動してない。卵だと思うけどな。いや、ちなみにさ、赤だしにもしたじゃない。そう、ここは名古屋だから赤だしも来たね。これ最高の組み合わせもね、赤だしとヒレカツ丼。ああ、そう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 、うん、味が濃くて美味しい。やっぱり白味噌よりも赤味噌ですか。いや、基本的にはそうだけど、今日はどっちも美味しいよ。あ、白味噌の方がね。白味噌もめちゃめちゃ美味しいよ。大体好きじゃないけど、私大体レナ社長はね、赤だし行くけどね。まあ、豚汁だからかもね、今日は。そうか、豚の出汁も出てるから。あ、これ美味しい、うん。ちなみにこの味噌カツ丼、うん、食べたけど、めっちゃうまい、うん、味のパンチもうまいし、肉も柔らかいし、渥美半島の豚がうまいのか、調理方法がいいのか、わかんないけど、めちゃくちゃ美味しい、うん。で、味が濃いのが好きな人は、社長さんの箸も止まってないからね。止まんない。だから味噌と卵と相性抜群だね。でしょ、言ったでしょ、うん、だからそのバランスをマイルドになってめちゃくちゃ相性抜群、うん、すごい食べますね。それちなみに俺のだったよね。今半分ずつ食べてるもんね。だったよねって言ったよ。過去形だもんね。現在はレナのものだもんね。そうそうそう、皆さん安心してください。僕も半分食べてます。3割ぐらい食べてます。ちなみにさっき言ってた味噌カツの方のご飯は白いんだけど、こっちのヒレカツ丼の方は黄色いんだよね。言ってたよ、私。レナさんのバカ舌じゃなかった。うん、言ってました。多分これ高菜ご飯とかだと思う。魚？高菜。魚？高菜。高菜って何？順調に食べ進んでおりますね、今日も。いや、でも量がやばいよ。量さ、すっごい多いんだけど。150g と 250g が選べて、うん、でもちろん欲張りだから欲張りだから味噌カツもヒレカツも 250g を注文したらさすがにお腹いっぱいになります。まだお昼だもんね。あ、夜だったらこれが食べれたかもしれないけど。そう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 、ビールと一緒にね。でもこのお店は夜やってないから気をつけて、みんな。そっか、お昼の時間、夕方ぐらいまでしかやってないから、本当に来ようと思った人はパクパク行くやん。
お昼の時間に来てね、ちゃんと、うん、いやマジで美味しいよね。なんか味がいくつかあるでしょ、うん、じゃあ今期間限定もある梅おろしとか、あ、そう、みんな他のテーブルは名物のカツ丼頼んでる。見た目も違うし味も違いそうな感じがする、ね、肉が違うだけじゃなくてレシピも違う。味噌がついて完食しました。完食です。美味しかった、めちゃめちゃ美味しかった。味噌カツの方が美味しかったかもしれない。味が強いからね。そう、さすが名古屋人。さすがレナも名古屋人になっちゃって。名古屋人社長本当に味噌カツが最高だよ。皆さん知らない人は一回だけは名古屋に来て味噌カツを食べてみてください。そうだよね、めっちゃ美味しいから。あ、でもなんか人生初の味噌カツは、うん、美味しくないと言うかもしれないけど、2、3回食べたら慣れてくるってこと、癖になる。あ、じゃあレナも最初食べた時はびっくりした。そんなに美味しいと思ってなかった。なんか味が濃い、なんかちょっとだけ食べるのが美味しいけど、1人前なんかさすがになんか味噌味濃いなと思ったけど、今はもうさすがに味噌味たまらないなと思うよ。どんどんどん名古屋の血が流れております。そうだよ、ヒレカツも豪快にいっております。丼ぶり大きいわ、ヒレカツ丼の方が。はい、食べきりました。本当だ、ごちそうさまでした。今日はね、仲良く半分ずつ食べました。これは自分で全部一人で食べる必要なかったよ。なぜかというとボリュームが2人でシェアするほどあったから。超食べ応えあって美味しいわ。シェアするのがいいよね。2人で違うもの頼んで、そうそうそう、食べるのがいいと思う。いつも仲良くしてますから。そうそうそう、仲良くしてます。仲良くたまにレナちゃんちゃんが暴走してますけども、はい、でも今は仲良くが終わるから、はい、誰が払うかじゃんけん。お会計4000円か5000円ぐらいだね、多分ね。5000円ちょっとでしょ。ヒレカツ丼と味噌カツ丼とコーラ2杯。コーラ2つ。最初はグッチャッチャー。最近負けてたからね、俺。そうだね、3回連続。お小遣いがもうなくてなくて。金欠で金欠で。そうそうそう。でもこれは会計が安いよ、いつもより。でも5000円でこれだけ食べれればマジ大満足。でも普通の人は250g はいらないと思う。150g でもいいかもしれない、みんな。安いし。ごちそうさまでした、社長さん。そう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 。美味しかったです。そうそうそう、もちろん。ちなみに今日来たのは、カツ丼大樹さん、大樹。名古屋市内にあります。オープン。月曜日から金曜日3時まで。そっかそっか。土日祝日は4時まで。ランチスポットとしてはここはめちゃめちゃおすすめです。 あとね、お弁当もあるから持ち帰りでお弁当持って帰ってた人もいる。2時回ってようやく行列が、最後1人が入ってったので2時まで行列してた。まだ今日の、まあ、その2つ、味噌カツかヒレカツ、どっちが美味しそうだったか、みんなだったらどっち選ぶ教えてください。梅おろしもあったから、梅おろしもあったね、それも食べてみたかったな。名物カツ丼もあったからね。あ、そうそうそう。ということでこの動画は終わりにします。楽しかったならぜひいいねボタン押してください。チャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次の動画でも会いましょう。バイバーイ。